時間にかかり、3日目の間に期待しながら御言葉に聞いていきたいというふうに思います。ですね、いつも1分動画をやっていますけれども、今回キャンプで初めて教会として1分動画を作りました。ですからそれをね、見ていただきたいと思います。初めてなんでまだ未熟ですけれども、とにかく処女作品ですね、できましたので、長崎教会で作った、長崎教会の機材で作った初めての1分動画ですね。じゃあお願いします。声を大きくして、もう一遍最初から。私たちの教会で ちゃんと声を最初からきちんと出して。私たちの教会では礼拝の時にたくさんの歌、神様への歌、賛美を捧げています。また聖書からあなたへの心温まる愛のメッセージがあります。礼拝には誰でも参加できます。ぜひ一度おいでください。とても大きな愛をあなたも感じて受け取ってください。皆さんが来られるのを心からお待ちしています。はい、ありがとうございました。今回のキャンプの初日目の夜ですね、夜に作ってくださった動画です。はい、それではもう時間が押しておりますから聖書の方に入っていきたいと思いますけれども、ですね、昨日今回ですね、キャンプで、3人のフィリピンの方ですね、エルドリンさんという方と、それからピーターさんという方と、ジョシアさんという方が、キャンプが終わって2日、金曜日かな、金曜日にフィリピンに帰ってかれましたけれども、キャンプで最後に送別会をしようと思ってたんですが、時間がみんな証しがあって取れなかったんで、緊急木曜日の夜に送別会をいたしまして、本当にとっても祝福された時を持ちました。で、最後手伝いをしてくださったんですけども、石田さんがですね、片付けたり準備する時、松崎さんと一緒にやってくださったんですけど、フィリピンの子たちがたくさん手伝ってくれて、で、石田兄弟が言ってたのは、すごく丁寧に扱ってくれたということで、えらく感動しておりましてね、脱にではなくて、もし時間に追われるんだけど、本当に丁寧に大切に扱ってくれたので、機材っていうのはすごく高価なものですし、すごくデリケートなので、丁寧に大切に扱わなきゃいけないんですけど、それを本当にやってくれたということで、すごい喜んでおりまして、で、最後送別会の後も、もう9時から10時のつもりで夜ですね、短くやろうと思ったんですけど、11時ぐらいまで結構祝福されて盛り上がったんですけど、その後もう最後、タクシーで帰るか、車で送っていくのをタクシーで帰ると歩くしかなかったんですけど、一番最後だからって言って、その3人はですね、自分たちも最後だからって言ってですね、片付けを最後までやってですね、いやもう先に帰っていいからって言うんですけど、もう最後だから片付けを最後まで手伝わせてくれって言って、片付けを手伝って、それで2人は歩いて帰りました。1人は歩いて帰ると3時間かかるからね、歩いて帰れなかったんですけど、車でその子を送っていったんですけども、本当になんかとってもいい交わりができたなと思います。それでもうみんな着いたみたいですけれども、どこかでね、またフィリピンに行こうと思ってますし、フィリピン以外のところでも一緒にまた神様の働きができたらなと本当に楽しみにしています。またたくさん他にもね、まだまだフィリピンの子どもたちも残っています。子どもたちって失礼かな、若者たちも残っていますので、これからも楽しみにしたいと思います。それで昨日ですね、東京の高校に行って、ある高校に行って15年続いてるんですけども、石田の思考人の講演会をしてまいりました。今回15年目なんですけど、去年でもう終わりだと思ったんですけど、担当の方はですね、もう高校3年生なんで受験の時だしということで言ってたんですけども、他の先生方がですね、その先生はこう忙しくて講演会いつも聞きに来ないんですけども、あなたは聞いたことがないだろうって言ってね、言ってくださって、で、夏休みに1、2年生向けにやる方で、続けたいということだったんですけども、そしたら校長先生をはじめとして学校側の幹部の方が、いや、それは続けてくださいということになって、で、今年からはその学校側が主体でやることになって、国際ボランティア講演会ということなんですけど、個人の話をするんですけど、今回は高校3年生の子たち300人弱と先生がいっぱい来てまして、非常に良い時を持つことができまして、本当に感謝しております。神様はやっぱり個人の方に手を置いているので、子どもたちの話っていうのはものすごく真剣に子どもたちが聞いてくれてですね、その後もブースに来てたくさん質問があって、とっても良い時を持ってて本当に感謝しています。はい、ちょっと詳しく話すと時間がなくなってしまいますのでね、これぐらいにしておきたいと思います。それで今日は、3つポイントでお話をしたいと思いますけれども、もう一度読みしますね。テサロニケの1章の 5章の第一三共の5章の16、17、18、いつも喜んでいなさい、 Always rejoice ですね、絶えず祈りなさい、そして、
すべてのことについて感謝しなさいってことですね。でこれは有名な御言葉で、クリスチャンなら大抵知ってるし、クリスチャンじゃなくてもこういうことはよく知ってらっしゃる方がいると思います。ところが、これはよく知ってるし、こうすればいいと分かっているけど、なかなか身につかないしできないんですね。でもこれをするときに本当に祝福を受けることはお互いよく知ってるわけですね。ところが実際これを身につけるとなるとなかなか難しいんですね。で今日は3つにポイントを絞っていますけど、この後にこう書いてあるんですね。これがってのは今言ったいつも喜ぶこと、絶えず祈ること、すべてのことに感謝すること。でこれがキリストイエスにあって、神様が、ね、父なる神様があなた方に望んでいることですって書いてあるから、このことは神様が私たちに望んでいる、願っていることなんですよね。ということはいつも喜び絶えず祈り、すべてのことに感謝することは御心だってことですよね。神が望んでるんだから、それをすることは神が願っていること、御心であるわけですよね。で、御心ならばどうすればいいかというと、御心は願って求めれば応えられるんです。私が願って求めるときに、自分たちの願いが御心と合致すればいいんですけど、結構ね、神様の御心と違ったりすることがあって、なかなか答えないことがあるんですけど、御心であれば間違いなく答えられますから、このいつも喜べるように、絶えず祈れるように、すべてのことに感謝できるように、神ご自身に求めるんですね。例えば、蒼天祈祷の時に、いつも私たちはね、神様の御心に従えるように、本当に神の心を行えるように、自分に関しても、教会に関しても、愛する人に関しても祈るわけですね。本当に今日一日、あなたの御心の中を歩めれるように、正しく従わせてください。あなたの声を聞き間違えないように、語られているのに分からないことがないように、語られていないのに思い込むことがないようにって、こう丁寧に祈るわけですよ。同じように、今日一日いろんなことがあると思いますけれども、どんな時でも喜べるように神様どうぞ導いてください、ね、で絶えず祈りなさいというのはいつも神様と交わっていなさいということですけどね。もうどうぞ神様、ね、神様から心がそれやすいですから、あなたのことをいつも持っているようにしてください。で全てのことに感謝しなさいってね、もうすぐに怒ったりしますし、もう簡単に落ち込みますので、何があっても今日一日感謝できるように神様助けてくださいって、朝ごとに本当に心から神に向かって求めると、これは心にかなうからね、答えられるんです。で皆さん毎朝真剣にそれを求めてましたからね。あるいは普段祈るときに求めたし、あ、そうした方がいいな、そうした方がいいんだって思うんですけど、このそうなれるように自体に求めるってことですね。で神にまずこのことを朝ごとに、あるいは機会あるたびごとに、いつも喜べるように、絶えず祈れるように、全てについて感謝できるように、このこと自体を求めるってことですね。で求めていくとそういう恵みが来る。本当ならすぐカチンと来てしまうことに、不思議に、あ、そうだ、こういう時に感謝しなきゃってこう気持ちが変わっていくんで、ね、これ祈ってるとそれが起こるんですね。だからまず神に求めるってことが一つなんですね。で今回ね、感謝のセミナーがあったんです、キャンプの時にね。である方はですね、感謝のセミナーがあるから行こうってことでね、別に僕の説教いつも聞いてるから別にいいと、でも感謝のセミナーがあるからキャンプに来るって人がいてですね、私嬉しいような悲しいような何ともない気持ちだったんですけれども、で、ね、そうだったんですね。でその感謝のセミナーで面白いこと言われたんですね。今回のテーマはね、日常生活で感謝が身につくようにって話をしてもらったんですね。やっぱ証がちょっとね、醍醐味がありましたね。生で聞くとね、やっぱり本当に 第一線の社会、社会っていうか、やっぱアルバイトであるけども、今は社員ですけども、ちょっとすごいなと思いましたけども、やっぱり。でもその中で面白かったんですね。そういう時に感謝するためには、身につけてるかどうかで習慣化することがいいって言われた。毎日、まあ、5分でも10分でも、本当は1時間に乗れたらいいけど、まずそれは5分でもいいし10分でもいいから、毎日とにかく5分でも10分でも感謝することを、もう癖にして身につけてしまえば、そういう時に感謝ができるから、癖にして身につければいいってことを言われたんですね。でその通りなんです。その通りなんですけど、その、まあ、1時間、やろうと思ってなかなか難しい、続かないし、5分10分なら簡単かというとそうでもないんですね。3日はね、3日坊主と言いますけど、3日は結構できるかもしれませんけど、1週間とかね、まあ、1ヶ月やるとね、結構あと行きやすいんですけども、なかなか継続するのは難しいんですね。どうしてかというとね、私たちの肉は、実はいつも喜ぶの逆をいくんですね。落ち込むのは簡単でしょ。努力しなくても簡単に落ち込みませんか。努力しなくても簡単に否定的になりませんか、人っていうのは基本的には。私ね、でもいつも喜ぼうと思うと、これは意識しないといけないし、切り返しないといけないんですね。で、ロマ書を見ると、パッと、こちらで、ね、出せますかね、ロマ書の8章のところの、ところにですね、
7節から、あ、6節から見ましょうかね。6節から出せますかね。こっち見てもらってね。ね、肉の思いは、ね、私たちの肉の人間的な思いは死であり、見た目による思いは命と批判です、この後。というのは7節、肉の思いは神に対して反抗するものだからです。それは神の律法に、例えばこれだったらいつも喜ぶとか絶えず祈るとか、いつも感謝するっていう律法、その律法に服従しません。いや、服従できないんですって、私のもともとの肉は。続けてあげてください。肉にあるものは神を喜ばすことができません、ね、けれども、もし神の御霊が、ことです、聖霊様が、御霊様があなた方に住んでおられるなら、あなた方は肉の中にではなく御霊の中にのですと。キリストの御霊を持たない人はキリストのものではありません。もしキリストがあなた方のうちにおられるなら、体は罪のように死んでいても霊は義のように生きていきます。うんぬん続きますけれども、つまり肉に生きると難しいんですよね。つぶやくの簡単でしょ。あと、それから絶えず神と交わるんじゃなくて、神様じゃないことを心が向いたり考え出すのも簡単でしょ。ゲームに夢中になるとかね、あるいは、全然神様が全くいない世界のドラマに夢中になるとかね、簡単ですよね。で、何かあったらすぐ否定的になったり、つぶやいたり文句言ったりカチンときたり、頑張らなくても努力しなくても条件反射でできますよね。これ肉なんですよね。ところが聖霊は逆なんです。聖霊はここに書いてあるように、何が起こっても喜び感謝し神と交わろうとするんですね。ということは、私たちが肉に生きている限り無理なんですね。ということは、本当に御霊の助けと御霊の力があるときにできるんです。ペンテコステの時、弟子たちは聖霊満たされたので、あの怯え切っていた弟子たちがあんなに大胆に人々に福音を語り、あの弱かった弟子たちを落とし木がいくつも起こりました。でも面白いのはね、弟子たちは使徒行伝を読むと繰り返し繰り返し乗ってるんですよ。私にどうぞ御言葉を大胆に語らせ、私の手を通して役職をこなしてくださいって言って、で求めて再び聖霊満たされて、またやってるんです。で、また求めてやってるんですよね。だから常に御霊様の力をいただいて、御霊に触れてやってるところなんですね。で、私たちも確かに聖霊は生きてるんですね。うちに住んでいらっしゃるんですけど、いつも言うように、ちょっと水を飲ませてもらいますけど、ね、住んでるんだけど、コップの中にこう水があるように、私たちの家に聖霊は住んでくださってるんだけど、その水が溢れてるか、ただあるだけかとは意味が違う。本当に御霊様にこう溢れてくると、私たちはいつも喜んで絶えず祈って感謝することが継続して毎日やれる。でも御霊様はいるにはいるけど、御霊以外にいろんな思いがあったりしてると、そうはいかないんですよね、私たちは。だからね、自分は感謝ができないなとか、すぐつぶやいてしまうなとか、落ち込む必要は何もないのです。それが私たちの本来なんです。普通なんです。逆に言えば、本当に御霊様の助けを受け、御霊の力を受けないとそれはできないんです。二つ目のポイントは、ただ求めるだけじゃなくて、次に本当に聖霊様の助けをいただき、聖霊の力をいただき、聖霊満たされることを求めて、御霊の助けの中で毎日感謝して5分でも10分でもね、やっていくとだんだん伸びていきますから、そうしていくとこれが身についてくるんですね。これは二つ目ですね。で、三つ目にね、これも目ない牧師が言っておられましたけども、なんかケンタッキーでなんか調理するのが彼の仕事のメインなんですけど、そういうなんか機械があって、それは結構音があるので、その音に紛れていつも3秒口ずさんでたってね。だから気がついたらなんか聞いてたみたいで結果的にミニライブをしたことになって恥ずかしかったと言ってましたけども、でもこう口ずさんで賛美してると感謝ができるんだったんですね。三つ目はね、感謝できなくなったり祈れなくなったり、あるいは、こう喜べない時にあえて賛美と礼拝をするんです。で、最初はやっぱりつぶやきやりながら賛美をするでしょうし、最初は気持ちがちょっと落ち込みながらかもしれないけど、でもあえて賛美と礼拝をするんです。本気になって、で、賛美と礼拝をしていきますと、礼拝しながらつぶやくことは不可能です。最初はね、ああと思ってても、本当に礼拝していくと切り替わります。礼拝をしながら、礼拝をしてたら当然神と交わるんですね。本当にしてたら、形だけだったら違いますよ。これ礼拝しながらね、どうしても私は食べ物の話になりますね。たまにはね、これ礼拝しながら何着ようかなって考えてみるって、考えたことないからわからない食べ物の話になりますね。これ礼拝しながらこれ、他のこと考えてることありますよね。でもこの時って本当に礼拝しないでしょ。心は別にありますから、本当に礼拝していくと神と交わりますし、心から礼拝していくと、こう当然最初はつぶやいたり落ち込んでいても喜びとか感謝になっていくんですね。だから私がこう本当に礼拝していくのに切り替わっていくんです。で、これを生活の中でやっていくし、いいのはね、
だから日曜日教会来るといいんです。教会来ると集まって、自分が調子悪くてもとにかくみんなもやるから一緒にやっていくうちに、最初はなんか形だけだけど、そのうちだんだん心が入ってきて、気がついたら礼拝をしてて、気がついたら重荷があったのがなくなって、なんか本当に感謝できるようになってたり、経験したこと何度もあるでしょう。礼拝の中で神様が心を変えてくださるっていうのは、それは礼拝そのものに力、まあ、神様の霊が注がれるからですね。これが鍵なんですね。で、日曜日に礼拝に来た週と来なかった週で、違うでしょう。経験しませんか？やっぱり全然違うと思いますよね。それと日曜日礼拝来るだけに水曜日に祈祷会ってあるんですね。一回真ん中あたりで教会に来て、一緒に神様を祈祷会に祈る時ですけども、礼拝をしますから、最初に礼拝するとやはりそこでね、変わるんですよね。で、礼拝するときに感謝や賛美っていうのはね、あるいはこう祈り喜ぶってことが開かれてくるんですよね。で、ちょっと駆け足で話しますけど、今日3つ言いましたよね。一つはまず神に求める。朝ごとに、機会あるたびごとに神に求める。いつも喜べるように。ただここでちょっといつも喜びたいと思ってるかなんですよ。いや、私はね、喜ぶよりもね、時々愚痴ったりね、文句言ったりすることは趣味なんだそれがいいっていう人も中にいると思いますけど、クリスチャンならそれは神に逆らうことだから、ね、それは悔い改めて求めてください。本当にいつも喜んでられるように、ね、それから態度に乗れるように、全てを神に求めること、朝ごとに帰るということに。で、次に、肉ではできないから、それを毎日御霊に助けていただいて、聖霊様助けてください、御霊様助けてくださいって言いながら祈ることですね。私よく祈るときにこうやって祈るんですね。天の御の座で今イエス様が祈ってる祈りを与えてくださいって、自分のことを祈るときも人のことを祈るときも、そうやって祈るとね、本当にね、聖霊が導く祈りが与えられる。で、この祈りは答えられるんです。もう一つは、聖霊様どうぞ祈りを導いてくださいって祈ると祈りが与えられてくる。心からですよ、心から祈ると。で、確かに聖霊が助けてくださるので、その聖霊に助けられて祈るってことね。で、最後に、その感謝できない時だ、そういう時に、意識を切り替えて礼拝する。教会に来て教会で共に礼拝する。その時に必ず切り替わっていきます。で、それをね、やっていく時にこれが身についてくる。で、いつも喜ぶこと、絶えず祈ること、すべてのことを感謝することは、私の教会ではもう耳がタコになるどころか、イカになる。わかりますかね。タコは8本、イカは10本なんですけども、ね、イカになるぐらい、ね、もうイカれないってぐらいですね。何度も聞いてるんです。知ってるんです。で、そこそこやってるんです。でも身についてることと知ってることとは違います。そこそこやってることと身についてることは違います。で、もしクリスチャンがこれを身につけたら、例外なくどのクリスチャンスライフにも奇跡とかありえないことが、いいですか、頻繁に起こり始めます。今回南牧師に交渉してもらって、皆さんがすごい期待したのは、南牧師が証しが溢れてるでしょ、職場でも家庭でも。それで説教にネタ書かないですよね。それは彼の中に身についてるからだと思うんですよね。でも正直言ってましたよね、とてもそういう気持ちになれないことがいっぱいある、大変だ。でもなんでかって言ったら、こうね、やっぱり身につけていったからです。で、神のエコひいきはないんですね。私は本当に神様に求め、自分にできないことを認めて、聖霊様に助けていただき、どうしてもできないときは意識して礼拝をし、教会に集まって礼拝をしていくときに、少しずつ確実に身についてきて、これ身につきますとね、お互いのクリスチャン生活の中にね、いろんな証や奇跡が起こります。で、もう今度はですね、南君を呼ばなくても、長崎教会で、キャンプをしたら、もう皆さん順番に証しをしたら、もうそれで時間がなくなるぐらいの証しにあふれてほしいと思うんです。神にエコひいきは本当にありません。神は私一人一人を本当に愛してくださってて、一人一人に祝福を与えたいと思ってるんですね。で、この御言葉は本当に鍵なんです、キーなんです。これで面白いのはね、ものすごい辛いところを通った人がね、この御言葉をね、いつも言うんです。これが私の人生のことだって本当に言うんですよね。あっちこっち行って聞くときに、中国の地下教会のクリスチャンたちもこの御言葉をね、と詩篇23篇が好きな人ものすごいんです、これと。で、なんかすごい大変なところを通ってね、ちょっとって話してますよね。私の御言葉頼みはこれだって人多いんですよね。で、この御言葉は人生を変えるんですよね。あなたの人生に祝福をもたらすんですよね。
これこの御言葉と本当に取り組んで神に求めてほしいんですね。でそしたらこのね、神様の栄光と奇跡が溢れてきます。それをお互いにね、これからいよいよ本戦が始まってきましたので見ていきたいなというふうに思います、ね、お祈りしたいと思います。天のお父様、少し駆け足になりましたけれども、御言葉から学べたことをありがとうございます。私たちが、本当に神様がそれを望んでおられるとおっしゃってますから、いつも喜んでいられるように、絶えず祈れるように、全てのことを感謝できるように、どうぞ神様が私たちのうちにこのことを身につけさせてくださり、本当にそのことを私のうちに成就してください。肉なる私たちはそれを逆らいますので、どうぞ聖霊様の助けの中で、御霊の力と助けの中でそのことをどうぞ導いてください。そして様、どうしてもできない時に神様に向かって礼拝を捧げ、賛美を捧げて、私の心が切り替えられていくように、神の恵みを持って導いてくださいますようにお願いいたします。私たち一人一人の人生に、そして教会に、感謝と賛美を通して、いつも喜び絶えずに全てのことを感じることを通しての証があふれてきますように、あなたの奇跡と癒しと栄光があふれてくるように、どうぞ導いていってください。お祈りをしたいと思います。罪があると祈りがかかりませんので、まずくお祈りしましょう。主は言われました。何をしてほしいのですか。今具体的に大胆にあなたの願いと求めをおっしゃってください。その願いと求めを通して神様が働いてくださいます。天皇様、一人一人があなたの前に差し出したこの願いと求めに応えて、癒しを行い、解放を行い、解決を与え、勝利を与え、あなたの豊かな栄光を表してください。一人一人のうちに問いなした方々がどこにいたとしても、その方の底にあなたの栄光を表してください。イエス・キリストの皆によって心と体を癒されよ。打つよ、イエス様って命ずる、癒されよ。その人の心を縛っている否定的な思い、不信仰な思い、イエス様って命ずる、その人の力出ていけん。足利かれた霊を、その人の思索感情心の力出ていけん。どうぞ境内の必要を完全に満たし、足首に触れて完全に癒してください。背中に触れて完全に癒してください。忘れてしまっていたんだけど、最近ふっと思い出して、ふっと思い出すとなんか苦々しい気持ちになって、嫌な気持ちになるので思い出さないようにしてるってことがあるんですけど、最近ほとんど思い出しなかったんですが、なんか時々最近ふっと思い出すことがある、嫌だなと思っている人いますけど、それは神様です。あなたはその苦々しいと思ったことを思い出したときに、そのことを徹底的に感謝し、またそのことに関わった方に関して許しを宣言していきなさい。主はあなたをそこから自由にします。そのことから自由にされたとき、あなたはもっと大きな祝福の中に、もっと大きな自由の中に入っていきます。それを思い出すのは、主が愛と思い出させてあなたをそこから自由にしようとされています。何か送別会みたいな会合があって、そういう会合で何か歌を歌ったり証しをしたりする機会があることが何回かあります。その時に何ていうか、気を気まず、もう本当に普段着で何か賛美っていうか、こう歌えるように一般向けの賛美を用意しておきなさい。あ、それから証しっていうほどのものじゃないけど、短く何か神様のことを分かっちゃえるように準備をしておきなさい。必ずそういう機会がこれからあなたに与えられてくるとしよう。そして祈って準備しておくと、必ず不思議なことに後になって、そのことで心を開いて、導かれてくるものが起こされてきます。時は変わったことを覚えなさい。今へとは違います。はっきり、人々は導かれ始めてくると知られます。イエス様、ありがとうございます。感謝いたします。今回キャンプに来た人の中で、来たことによって何かあることを選んだ人がいます。その人はこれからその選んだことの祝福の実を具体的に見ていきます。期待しなさい。そして先取りの感謝を捧げなさい。私はあなたに豊かな祝福と報いを与えようとしております。イエス様、ありがとうございます。イエス様、お名前によってお祈りいたします。アメン。どうぞお立ちください。